はい、どうも、てるです。こんにちは。今日はですね、初めて外でのパルクールの練習となります。今まではミッションパルクールパークっていうパルクールの、ジムに行ってたんですけど、はい、初心者のテラついに、外でパルクールやっちゃいます。まだちょっと何やればいいんだろう的な感じでちょっとね、慣れないことも多いかと思うんですけど、はい、外でやっていきたいと思います。それでは行ってみましょう。どうぞ、テラズチャンネル。今日は横浜の山下公園に来ております。で、周りが芝生があったり、障害物とかもあるんで、はい、何やろうかなと考えつつやっていきましょう。パルクール歴は短いけど、体操競技は16年間やってたんで、場所さえあればくるっとはできますね。さすがにね、こういうところでもね、いけるかな。よいしょ。ネリ怖いな。意外と怖えな、外は。下が硬いと不安なので、ちょっと芝生で柔らかいところでね、いつもやってるようなアクロバットをやりましょう。怖いけど、飲んだ後からバク宙2回ひねります。怖っ。ちょっと怖いな。怖い。怖っ。怖い。怖いよ。超絶だ。よし、行くぜ。きつすぎや、これ。体操選手だからさ、こういうの見るとさ、飛び越えるってよりかはさ、どっちかっていうとこうなんだよね。あ、腰痛かったんだ。お、この壁とかいけそうじゃね。届かないね。でもね、パルクールの飛び切りの技術を使えばいけるね、これいいパルクールスポットがあるじゃない。今飛んだんだけどさ、この先これマジでね、いや余裕で骨折よこれ。いや、マジ怖いってこれ。うっ、高え。怖い、怖っ。そう、手ついちゃった。うわやばいな。死んだらチャンネル登録者のみんなで俺を叩いてくれ。
死んだかと思った、はあ、怖すぎ。パルクール映えスポットあるね。よっしゃ来たぜ。いやまだ俺にはレベル高いか。むずいな。むずいっす。はい、今日はねもう暗くなってきたので、はい、今日はかっこよく締めたいと思います。はい、初外でパルクールの締めでございます。シェリー、これからも外でもね活動していきたいと思います。それでは今日はこのところで、バイバイ。